あ、当選続きます。さあ、じゃんけん勝ったスカガ島が 1P 側、2P 側がゴンちゃんホタル。姉妹対決ではないですよ。前回姉妹対決とか言ってた実況がいましたが、かなり痛いですね。こんなごつい姉はいません。Versus ホタルヒーターバ。マジで痛い痛い。こんな女いねえだろうが。さあ、1ラウンド目。さあ、1ラウンド目、TOB 戦闘配置して一気にゲージを貯めていく。しかし、それを狙われていたか。だが、動画は、もう体力半分か。前を取りつつ、ハッキーで体力を削っていく。ボンちゃん。バトーは爆発力のあるキャラです。あのキャッチガード不能を狙っていくと、あっという間に相手のタイムを奪わなきゃねーと言ってる間にゴンちゃんが前を取りつつ1ラウンド選手。さあ2ラウンド目、しかもガトガー攻めるだけですね。ゲージも体力もマックス。 TOP 中ブーガ効果の隙に探しにハッキー。こっからうまくよぴを生かしたいガトガだが、それをさせないゴンちゃんホタル。俺は前が遠すぎたが、ジャンプに刺さってキャッチャンする連勝ラッキー。一瞬休みから投げ、オーガが当たる。さあ焦ったところにハッキーが刺さって、ゴンちゃんホタルの2立ておめでとうございます。さあベスト4ですね。バンニーホクトマル対イチテリー、じゃんけんお願いします。さあ、1P側スワールは1テリー、2P 側がバンリ・ホクトマル。両キャラ対決ですね。まあ、厳しいキャラではあるんですけども、その分、やり込みが自分に返ってくる。効率が上がると非常に楽しいんではないでしょうか。さあガンガン攻めていくのはテリー側。さあ無理に押し込もうとはしない。立ち回り重視。さあダンクブレーキングいくか。しかし痛い反撃ができない。暴発したんだと思うが刺さっている。からの強チャージには上段先でしっかり反撃を見ていく。さあ読んでいた、リードしているのはバンリー。さあここで打ってきた、しかしジャストされてしまった。このまま逃げ切るか。まだリードしているのはバンリー。さあ我慢しきったバンリが1ラウンド選手。チャージには上段かけ、しっかりしている。相手の飛びを完全に今待ってましたね。うまく決まらなかったがくぐって B を決めていった。チャージには小ジャンプ、内側はうまく噛み合わない。苦しくなってきた。さあ様子見からどっちが次の一手を奪うか。入れ替わって相手を画面端に追い込む。さあ万里このままいくか。飛び奥投げ落として、パワーダンクガーキャン投げて、さあ
松の清美が下がったかな、下がっている。こっから大きい攻め放棄して逃げ切った。さあ挑発でかかってこいよと言わんばかりの一蹴り。お互い様子見からワンチャン狙っている。帯び道具で相打ち、帯びをダンジェで落としてバスターウルフ強チャージ重ね、連携からまだ割れはしない。ここから割れて、しかしコンボミス。さあ残った場合にここから根性を見せるか。さあ画面端に追い込んでコンビネーション固め。さあ1枚のランカード、コンボがつながらない。時間がなくなってきたが割れて竜巻。さあでもまだまだここで、いやでも TOP で回復しているぞ。さあサクス硬直に AB 刺して、勝ったのはバンニーホフトマロン、おめでとうございます。さあ準決勝第2試合、マサクニアットタツキバカト対、ゴンちゃんホタル、じゃんけんお願いします。さあ、じゃんけん勝ったゴンちゃんが 1P。まさくにやっとたすきわがとうが、2B ですね。今、弾幕でまさくにとか出てるんでしょうか。みんなもうバレてるから書いてないのか。これがバラさなくても周りがバラしてくれる、いい環境ですね。これが TRF クオリティ。さあゲージをダンス、ブルーキャンミスにハッキを差し込もうという形か。しかしうまくさばいているマサクニガト。ジャンプ B で飛び込んで前を離れたらフルガ戦かでゲージダメ。ここでジャッシュガールの一気にホタル側がリード。タクシーガードフの早かった。ゲージがないのでコンボはいけない。フーガフォーガで牽制とゲージダメ。フードグジャストゲージが欲しいかと。ここで発揮刺さるゴンちゃんホタルが1ラウンド目。さあガードをジャンプ攻撃、 B ボタンで飛び込むことによって相手の上段突きを潰すことができます。まあ、D ボタン等で飛び込みまくってる相手には上段突きで遅くするというのが一つの手ですね。と言ってる間にあっという間に体力半分ゴーチャンホタル。さあ飛び道具ジャストしようとして今みたいにバックスしてしまったとか、バックスして食らってしまったっていう経験は誰しもあると思うんですけども、まあ、そういう場合はしゃがみジャストするようにすれば、まあ、バックスして、まあ、事故るなんてことはないので、皆さん飛び道具はしゃがみジャストするように癖つけてくださいね。さあここで潜在育って一気に勝負を決めに行った。ここで強気も、さあ飛び道具刺さった。ここで牽制でしっかり削りきたゴンちゃんホタルの2盾。さあでも3位決定戦やりますんで、まさくにさんもう1試合お願いします。